あれ、サスケくんいないよ。あれ、ほんとだ。サスケくんいたよね。サスケくんはさらった。返して欲しければ公園で隅っこ暮らしを見つけてこい。じゃあ、かいちゃん、公園行こっか。それで5個って言ってたよ。どこかな。あったあったよ。あった？ね、行こう。何が入ってる。あったー。ガチャガチャってる。1個見つじゃあ、かいちゃん、あと残り4個。け。うん。どこかな？あ、そう。どこうだね。こ？ない？かいちゃん、ない？ない？ない。ここだよ、ここだよ。かいちゃん、ちょっとなかなか見つけられなかったね。2個目ゲットー。あと3個探しに行こう。次はこっちを探してみよどこかな。あ、滑り台にありそうかな。ない？う。さあった？あったね、かいちゃん。見て。あ、じゃじゃん。じゃじゃーん。とんかつ。かわいいね、とんかつかいちゃん。食べた。じゃあ、かいちゃん、あと2個。ない？ない？あったー。これで4個目。あと1個。この上にはないみたいだ。じゃあ、あと1個お家で探してみようか。お家に帰ってきたよ。じゃあ、かいちゃん、お家にあるかもしれないから最後の1個探してみようか。どこかな。どこかな。あった。あった？あ、ほんとだ。こんなところに。これで全部見つけられたね、かいちゃん。これで全部揃えられたよ。じゃあ、かいちゃん、宇宙人呼んでみようか。ベラベラ、ベラベラ、ベラベラ。かいちゃん全部見つけることができた。隅っこ暮らしはもらっていく。サスケくんが帰ってきた。サスケくん、おかえり。宇宙人に嫌なことされなかった？かいちゃん、サスケくん帰ってきてくれてよかったね。もう宇宙人に連れてかれないでね。じゃあ、また見てね。バイバイ。